亡くなられた名神父の古川大光の家が、20歳の時にアメリカに在留することになります。で、英語が全然喋れないのは当然なんですが、でもこの女性はベツベツと自力をしながら英語の勉強を始めます。大きな障害者に目をくっつけて、夜のそこまで、ルーティーザペンに取り組んだようです。で、それが普通の旅先で山を終えて、もう長いことはないと悟られて、パラケージの木の下に身を横にされた。じゃあ、一人の信者は全員、大阪様の話を聞かせていただいたりと、願いでいて、苦しめてたら、お茶をして、一日変わらぬ様子で、発表された。いずれも今、目の前に立ち止まってきたのと、全然と変わらぬところでやり遂げているという姿です。もう、先は長いことはない。今のうちにやるのやりたい、これもしなければとなれば、みんなどうしても焦ってしまう。胸がドキドキしたり、あまりにも仕事の量が多すぎて足がつけいない。一時に何もやらずじまいでやってしまう。こんなことにならないためには、何よりもできることから片付けることが大切です。20歳の病気のお方の持ち前は、その時できることから片付けていった。できることから片付けること、一口に言いますが、これからのようでこれがなかなかできない。そういうの、デパートに連れて行ってもらった子供が、重さを売るので、会議は自動車、機械、スポーツ、ドリー紹介、その他だけ、あちこち歩き回ってるのが毎日、あなたは気にしてはいなかった。今、世の中は欲しいものがいっぱいあるよ。ただ、そこにいっぱいあるよ。いっぱいありすぎて困っている。物質型、どういう型の時代だと言うの。そこに、誰も来るのという心の迷いが生まれてくるの。それぐらいとそうです。やるべきことは山の上にあれば誰だって言うんだですよ。あれでも違うことではならない、これも違うことだと、頭の中が混乱してしまって、やる気がなくなって、仕事が手につかなくなる。心こそ、心迷わす心なり、心に心、心を許すなと、同情的に言われたりするもの。本当に心というわけは、あちらは走り、こちらは走り、何をと思ったら、あっちに止まったりする。一つの一つの妄想は、妄想と、何とか、めっちゃ苦しいのようなやつです。何とかの妄想、煩悩、愚痴が付き渡って死んでくれた。それは、私たち人間が強いを持っているからで、それも、何強か、何強かって、体が見えた強いじゃないです。頭にばかり進んでられた強いによって、詰まってられているからといって、可能ではないです。テレビ、人間、小さい人までのマスコミから吸収した知識、人間だって構造論とかで、こっちが見上がりしている状態を見て、今のうちに土地を買っていかないと家も建てられなくなる。どこどこの土地は1年間で6割も見上がりした。今のうちに買っておいて、次の土地を、どのところが取り、人に応じて大事なデザインの追加が発表されることに心を悩ませて、もうちょっと待てばもっと家が出るかもしれない。いや、この車を買ってしまおうか、と心を悩ませている。ずっとこんな程度も歩いて暮らしている。同様に振る舞わされ、大きい立ち持ちで、本当の自分の進み方を見つめてくれている。学校の教育にしてもそうです。ただただ、続くを決めていることだけが、本当